どうも、こんにちは、こんばんは、レイです。今回もね、社会の話といいますか、で今ね、働き方改革とか終身雇用がね、崩壊するとかっていう、まあ動画でね、 YouTube でいろんな方がね、流してると思うんですけども、でまあ個人個人のね、個人事業主で働いていくスタイルが、これからね、主流になってきて、まあ、稼ぐね、給料の単価がね、高くなるみたいなことを言ってるんですけどね、本当にそれでいいの？楽しいの？っていうふうに、俺はね、すごい疑問に思って、で、いいところの部分しか、皆さん話してないというか、で、聞いてる側も、自分の都合のいい話だけをね、かいつまんで聞いて、なんかこのフリースタイルの方が、儲かるんじゃねえかとか、っていうふうに勘違いしてる方がいると思うんですけども、でもその働き方って非常に怖いなと思うんですよ。で、サラリーマンの何がいいところかって言ったら、守られてる部分ですね。決して守られてるからいいとかっていうんではなくて、安全とかっていうわけではなくて、守られてるから楽だよというところですね。リスクが少ないと、ローリスク、まあローリターンという形 でフリーで働けば、ハイリスクハイリターンなんですよ。で、なぜかといえば、会社で働いていれば、怪我をすれば、労災という保険がね、会社の保険で、ね、自分が負担してなくても、それが出ると。で、休みは有給休暇っていうのがあります。で、休んでも金が出ると。日当が出ますって。ただ、フリーでやったら、じゃあどうなるのと。誰かに雇われてるわけじゃないんで、有給休暇なんかないんですよ。で、残業手当、そんなもんありません。給料所得じゃないんで、サラリーマンだと8時間を超えたところから、1.25割増で、時給単価かける 1.25 で残業代が出るわけですよ。だけど個人事業主っていうのは残業代出ないんですよ。その日の日当って形 で例えばね、日当が、2万円だとします。で、サラリーマンだと、まあ、8時間でだいたいね、1万2000円ぐらい稼いでる社員がいたとしたら、そこに1時間ね、単価かける 1.25 やっていけば、結構いくわけですよ。同じ2時間でもね。で、まあ2時間だったらいいですけど、今度個人事業主になれば、労働基準法が適用されないんで、8時間働こうが10時間やろうがぶっ通しでやろうがその単価なわけですよ。で、そういう契約してればいいですけども、まあ2万円、2と2万円の、プラス加算があってとか言ってね、1万円ずつ上がりますよとか、そういう契約してればいいですけど、そんな契約、甘い契約、してくれるところなんてまずありません。日当でざっくりよこされて、それでプロジェクトをすると。まあ、あとは月給、月単位でね、いくらだからこれでごそっと経費も含めて、ね、交通費だとかも全部含めて、これでやれと。で、結果的にはね、自分で、確定申告とかやっていくわけじゃないですか。で、住民税とかも払っていくわけで、取っとかないとどんどんなくなるというところで、サラリーマンの楽なところは全部総務とかね、経理がね、管理してくれるので、県民税、市県民税なんかもちゃんと引いて、無理なく、まあ、気づいたら払われてるという、こともあって、ボーナスで何もしてないのに、年2回、ドカンと給料入るわけですよ。だ、年で見てね、フリーのが多いかもしれないけども、出てく経費が意外とあったりすると、手元に残ってるのってそんな変わんないよっていうところで、で、変わんない上にリスクがでかいという、怪我しても保証されない、長時間働かされる、都合のいいようにやられる、プロジェクトが終わってないから、もう終わるために無茶をせえと、もう死んでもやれという形になるわけです。悪しきね、昔の昭和時代ね、俺も働いたことないけど、昭和時代はね、そういうのがあったじゃないですか、よく。もう死ぬまで働けみたいなね、張ってでも来いみたいな。そんな世の中がもう一回そういう変なね、フリーの働き方を今推奨してる方が多いけど、それだらけになっちゃうんじゃないのっていうところを危惧してるわけですね。まあやってみないとわかんないけれども。で、まあ偽装請負みたいな形の、例えばね、そういう人がいて、そこへ多分皆さん、個人事業主になった方が登録するわけですよ。それでそこから取られるわけじゃないですか、マージン。で、プロジェクトの
ね、期間が決まってて、その間みんな登録して、登録した方が配置させられて仕事をこなして、で終わったら終わりでね、でまた次のプロジェクトが、ね、同時進行でやってればいいですけど、これ怪我とか病気になった時どうするのって話になりますよね。満額払ってくれるなんてね、あの気前のいいところなんてありません。必ず何かしらのペナルティっていう契約がね、謳われてるわけですから、そこでマイナスになるわけです。これ普通の社員だったらね、普通の、ね、今までの終身雇用の働き方のサラリーマンであれば、そんなこと気にしなくて、有給休暇があったり、なんかね、保証があったりで、仕事中に怪我すれば労災があるということで保険が出るわけですよ。どっちがいいかって言ったらね、まあこれ個人の問題になりますけれども、まあ、俺はだからその今までの従来の働き方という方が楽だし、で自分の時間も作れて、他のね、あの副業とかそういうのもね、やれるっていう見通しができるって、そっちなんかはね、もうそのプロジェクト次第になってくるんで、副業やってたら今度自分が多分若いうちはいいけれども、だから多分若いうちはそういったフリーのね、フリーランスで働き方、これからね日本がやっていこうとしてる働き方いいと思います。ただね、これね、年取ってきた時に必ず何かしら、体に、ね、出ます。病気とかいろいろ出ないよと思ってた人も出るんですよ。俺も出ないよと思ってたのに出たわけですよ。それは夜中まで仕事したり、夜中まで会議やってたりとか、出張してね、で遊び行ってと、無茶なね、無茶な生活をしていたから病気になったわけですよ。それでその頃気づいてもう遅いんですよ。もう昔には戻れないというね。で制約された中で今度働いていくから年収が落ちると。でそうするとあのもう働いてるけど金持ちになれないというワーキングプアという状態に陥って、格差社会が生まれるという、ね、見事なね、この世の中をの日本の図式をね、反映した中にね、渦の中に入ったわけですよ。だから今ね、この動画見てる方、そんな若い方はね、いないかもしれないですけども、もし若い方とかね、20代とかでいるんであれば、まあ30代もまだ間に合うか、ね、今一度自分の働き方っていうのを見直して、やっぱりね、非正規より正規ですよ。非正規だと何も保証されないんですよ。休んだら休んで終わりとね、いう形で、まあ、特に男の人はね、そういったちゃんと働き方を考えた方がいいと思います。女の人は結婚してしまえば、全てリセットされますん であとは男が面倒を見てくれたり、ね、男に頼ればいいだけなん で頼られた男っていうのは嫌な気はしないですからね。嫌いな人に頼られたら嫌だけど、そんなもんね、てめえで稼げよって話になりますけどね。自分が好きになった人だったらね、困ったら普通に金出すしね、養うしで、できますけども、まあだからね、男は本当ね、これからちゃんとね、働き方っていうのを見つめ直して、今の風潮とかにね、流行りとかに流されないで、どういったらいいのかと、生きたらいいのかっていうのを考えた方がいいと思いますね。例えばね、じゃあ今月は30万稼いだっつって、非正規でね、ずっと働いて25日勤めて、残業も、2時間3時間やって30万、でもこれ所得税で持ってかれたらいくらになる？24万ぐらいじゃない多分24万とか23万何千円とか。でも全残業ほとんどやんないで、週休2日でね、休みも多くて、20日稼働ぐらいで25万、で引かれて20万、どっちがいいと思う？苦労して3万ちょっとしか変わらないんだったら、俺は低い方、楽な方選ぶね。それでこっちで他の副業をやってプラスにすれば、全然こっちよりもね、有意義な生活もできるしね。いつもクタクタになって長時間働いて休みなくやってね、友達との約束も、合わないで、働いたところで何が残るのと。そんなに、なんだ、小銭貯めてどうすんのって。で死んだら人間金持っていけないん で金っていうのは寝かしといたら生きないんですよ。で金、経済っていうのは初めて動いて、金というのは生きてくるんで、これ使わないとね、ほんとね、無駄なんですよ。だから使って、そうすればまた帰ってくるわけですよ、ね、だから経済が回る、停滞すれば入ってこない、それは当然ですよ。だからみんなでね、使うような形を取っていけば、経済も動くよというところがありますんで、まああとは自分のね、好み
でありますけれども、あくまでも俺は普通のね、今まで通りの、まあ、保守的な考えかもしれませんけれども、かっこつけずに身の丈に合った生活というのをやっていこうと思ってます。まあ、時間単価でね、計算していけばいいと思いますよ。年間休日が多いところと少ないところで、少なくて、残業も多くて、給料が多いって言ったら、ちょっと待てよと。で、それ計算して時間単価にしてみて、どうなのというところで。こっちは少ない単、ね、時間稼働で、そこそこっていうんであれば、絶対こっちの方がお得になってきますんで、まあ、数字だけを見るんじゃなくて、実質的なね、内容をね、見て判断した方がいいんじゃねえかなというふうに思ってます。で、ちょっとなんでこんな動画したのかっていうとね、うちのね、親戚の甥っ子が、まだ若い甥っ子がいて、新卒なのかな、なんか公務員の試験落っこっちゃって、ね、なんか大変なことになってるんだけど、それで IT 関係の仕事に就いたわけですよ。で、研修がね、2ヶ月、埼玉県から、千葉県の方に、ね、行くことになって、でこれがねちょっとびっくりしたのが、この2ヶ月間研修仕事ですよ。仕事給料出ないんですよありえないでしょこんなの。何のためにやんのっていう。ただまあ IT 系なんで、多分大学短大が出てるんで、で、まあ、給料はね、平均よりが多分いいとしても、まあ何やるかよく分かんないんだけど、まあね、かなりクリエイティブなことを多分この2ヶ月間で学んでやっていくのかなって、多分 IT どかたみたいな形になるのかなというところで、で、またその上の甥っ子もね、もうね、40超えたあたりになってくるんだけど、それ、彼もね、ずっともうね、新卒からずっと IT どかたやってて、稼いではいるんだけど、まあ、ちょっと糖尿っぽい病気になっちゃってね、その、やっぱ働きすぎて。まあ、夜中いつも帰ってきてそこで飯食ってとかね、いろんな企業ねまた請負いで生かされて、ずっとやってるわけですよ。稼いではいるんだけど結果的に健康状態も良くない、まあ、で付き合ったことないあんまないんですよ女性とね。だ出会いがないんで、まあ俺も結婚してないけれどもいろんなね女性と出会ってきてましたん で彼の場合は本当にねそういうのがなくてもうぐったりで仕事で帰ってきて終わりというね。その人生で、まあ、彼はいいからいいんだけど、まあ、俺からするとちょっとね、もうちょっと、いろんなね、女性をこうね、抱いた方がいいんじゃねえかなっていうふうに、思うんだけど、まあね、これはね、個人個人の、好き嫌いがね、ありますから。まあ、なんかね、まあ、もうちょっとね、こう、人間らしい生き方ができる仕事を、皆さんにね、ちょっとやった方がいいんじゃねえかなと。で、そのちょっとね、若い甥っ子の方が、ね、2ヶ月。無償でこれ研修やるって俺はどうなのと。俺が親父だったら絶対に止めるなと、まあ、あとその会社に説明を求めるよね。まあモンスターペアレントじゃねえけど、いやどうなってんのと、なんで2ヶ月無償なのと、仕事でしょと、仕事なんだから最低賃金の分だけは払えよと、それが企業としての義務でしょというね。だから向こうとしては多分教えてあげてるんだから本当は授業料欲しいところを無料で教えてやってんだよと、育ててあげてんだよっていうのが多分大義名分だと思うんですけど、いやこのね令和の時代にあそんな会社あんだなみたいな、昭和みたいなね。だからこれ多分疑問に思わない方は本当昭和脳というか、時代遅れじゃねえかなというところ で、まあ本人がねそれやりたいって選んじゃったんでしょうがないんですけども、まあ、多分いろんなね試験落ちたり、普通の就職がね多分採用試験も起こってると思うんで、まあ変なところにね捕まっちゃったなっていうところで、まあ成功してくれればねいいですけれども、まあこのね2ヶ月の無償の研修っていうのがあって、彼がどう成長するのか、どういう方向性を見出してどう進んでいくのかっていうのもね一つの、また注目点でもあるんで、まあ若い世代と俺みたいな世代とのギャップというのがなんかあるのかなと、考え方の違いというね、部分で、まあどれがね人間正しい人生っていうのはないですよ。ないです。その人が納得すれば、その人生は全て正解なんで、だから彼が例えば2ヶ月無償であってその後が、まあ、手取りがね十何万円とかの世界であってもすごい充実して楽しくて仕事も面白くて世の中の役に立っているという自負もあり、そして、可愛い彼女と巡り合えて結婚をしていくというんであれば、それはそれでいいんじゃないか。年収ね300万ぐらい
で、まあ、あと相手の女性が、ね、働いてて2人足して500万600万で、家庭をあったかい家庭を築いてますって言ったらそれはそれで正解です。年収300万だからといって嘆くこともないという、ね、逆に俺は年収600万500万で独身の男よりもそっちの方が幸せだなというふうには思いますよね。まあ金があってね、まあでもそれでそれでね独身で、その人も幸せであればその人あのまあ人はね比べちゃうけれどもその生き方っていうのは正解なわけで、5、600万もらって700万とかで、生涯独身とかねそれもまたね一つのね、スタイルであるから俺は全然否定しませんし、もうその方が幸せだとどうぞどうぞっていう、ね、形でまあ俺自身もね危ういよねそうなっちゃうかもしれないんで、うん、まあなんかねこう生きづらい世の中ではあるんですけれども、うん、もうちょっとなんかねみんな楽しくねなんかこう人のことを勝った負けたとかあんまり比べるんじゃなくてねそんな上っ面とかを見るんじゃなくてなんか楽しくね、みんなで仲良くね生きていけたらいいんじゃねえかなと。でこういうねネットとか、ね、SNS の世界でもちょっとなんかあれば必ずあるわけじゃないですか。その人をね貶めるようなあとは見下すような言い方をする方とかもいると思うんですけども、あの何ですかねその自分の価値観っていうのはあんま押し付けんなよということですよね。それじゃあお前はダメだろ不幸だろって言ったってその人が不幸じゃなければ不幸ではないんで、あの余計なお世話ビッグなお世話になるわけですね。だからその人たちねそれぞれの生き方とどれをもって幸せとするかというのがスタイルがありますって、ね、自分と違うからっつって相手を跳ねのけるっていうね排他的な思想というのは一番怖いなっていうところですね。まあ、だからこういうねあの自分もほら宗教やってる人とか嫌だっつってたのがそこなんですよ。自分と考えが違うからこいつは悪者だとか別次元の人間だとかっていうふうにこう排他的にするわけでしょ。で攻撃するわけじゃないですか。なんでそんなことしなきゃいけないのって、同じ人間なのにって、楽しく一緒に暮らせばいいじゃんっていうねふうに思うんですけども、なんかねみんな、うん、あのだから心が充実してねえのかなっていうところでやたら揉めたがるっていうかね喧嘩腰というか、うん、やっぱりその心がすさんでる人っていうのは喧嘩しやすいでしょ。あの金持ち喧嘩せずっていう言葉がよくありますんで、この昔からね、まさにその通りだなと。必ず心が貧しい人っていうのは他人と争うんですよ、ぶつかるんですよ。だ底辺の会社にいた頃っていうのはあのよくねぶつかってました。だから本当そうだなと。で今その気持ちが底辺じゃないので会社で揉めるとかあの喧嘩するっていうのはないんですね、全くないんで、いや非常にあの生ぬるいけどいい環境にいるなっていうところは思ってますね。まあまあそんな形でねいろんな人の生き方っていうのがあったりしますんで、皆さんねそれぞれ幸せな生活をしていただけたらなというふうに思っております。それでは皆さんごきげんよう。じゃあね。